日本もドイツも自動化、デジタル化、またがロボティクス業界は非常に大きな話題ですよね。ただ、特に中小企業の方がなかなかまだいろんな問題が残っています。もしこういうテーマについてもっと勉強したければ、ぜひ12月4日の弊社のイベントに参加できれば嬉しくと思っております。ドイツから7社ぐらいの革新的な技術を持っている企業が参加しますので、勉強会がもちろんで、最後にあるネットワーキングの方でもいろんな企業とのつなぎができると思います。ぜひお待ちしています。